ってね。ここね、コバなんだよね。来たね、来たよ。来たよ。種類じゃないな。小さいけど釣れた。20センチぐらいだね。
いね。ほら、ブレーキしよう。せーの、よし。これは結構大きいかも。25、6。です。小さいけど楽しいね。でも楽しいね。